里崎チャンネル、こんにちは。こんにちは。さあ、前回は見事にクリスマス、はい、彼女ができないっていうね。はい、そうなんですよ。ちょっと結構モテないですよね。ちょっとだって言いなかったでしょ、高校時代も私、はい、私自身、いましたよ。なんで高校いないと思ってたんですか。いや、なんかそんな感じなのかなと思って。私、初彼氏、あ、これ言っていいのかな、こんな公開状いきなりいきなり告白いやいや、あの、まあまあ、ハカーはね、あの、袴田愛愛は高校時代いましたよ。いたんですか。いましたよ。じゃあ、彼女作り方わかるでしょ。いや、小筆ちゃんにめっちゃアピールしてるじゃないですか、バレンタイン、はい、次だから来るかな。これ来なかったら深田さんもこれもないですよ。そう、バレンタイン思い出あるな、高校時代。あんの。ありますよ。もうなんか部活終わるの待ってたりとかして、あの、あ、どうしよう、渡せる、またどうしようと思って、うん、違う部員に渡しましたもん。渡しといてって言って、そいつが食って食べちゃったかな。もう絶対そうかもしれない。それ何ですか、ま、手作りですか。手作り、手作りでちょっとなんかもう動揺しちゃってる。手作りでチーズケーキ作りました。チョコレートじゃなくて。はい。それ意味わかんないですよね。え、な、チョコレートって決まりはないですからね、バレンタインに。いや、ありますよ。ロッテのチョコレート以外チョコレートないでしょバレンタインにロッテのチョコレート以外でチョコレートあげる文化なんて、うん、多分世界中探してもないと思うんですよ。 ありますよ。え、だってチョコレートってロッテ以外あるんですか。まあ、ロッテ聞いたことないです。私もロッテさんしか食べたことないかな。ガーナミルクチョコレートしか聞いたことないです。あとコアラのマーチとか。美味しい。お菓子あります、他に。なんかコアラのマーチはね、美味しかった。ないでしょ、パイの実とかしかお菓子。もう私はスーパーからもう本当にチーズケーキ買ってきてこうやって作りました。チーズケーキ、はい、知らんすね。別にチーズケーキメーカーとかないですから、手作りは。いやー、チーズケーキはロッテの傘下のコージーコーナーのチーズケーキしか知らないですね。そうですか、はい、コージーコーナー参加なんですね。はい、はい、始めましょう。はい、はい、ということで練習でしょ。練習しましょう、はい、はい、ということでね。はい、そうですね、はい、彼女作るように、はい、小筆ちゃんね。そうですね、できるかな。練習してください。じゃあ練習しますよ。あ、はい、あ、いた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 、スタミナ、じゃあもう行っちゃいますよ。もうスタミナ、そういうね、練習じゃないんですよ。いるとこでやるっていうもう何をやるとかは、はい、ほお、今日のハーカーくん、なんだかいつもよりかっこよく見えるよって。このコメント初めてですね。はい、え、本当に。よし、なんだか力が湧いてきたな、頑張るぞ。ラブパワー発動だって。そんなパワーあるんだ。どういうこと、どういうこと。ラブパワー発動中は練習の効果がアップし、体力消耗の減少、あ、いいじゃん。すごい、すごい、上にラブって書いてる。あ、ほんとだ。3周の横にラブパワー発動中はなってるんだ、うん、疲れてる、うん、遊ぶは何、遊ぶあるんですかね。デートできるんですか、遊ぶは。でもまだ1人ですよ。そうだね。じゃあもう休むしかないよ。休むかメンタルじゃない。でも体力まだこんだけあるけどな、うん、ちょっとメンタルとか見てみます。あ、メンタルにしといた方がいい。メンタルいっぱいいるけど、うん、まあ小筆ちゃんはいないんだな。でももう結果 57% だよ。絶対結果するから。そうか、うん、じゃあメンタルいってきますか、うん、はい、皆さん集合。集合、え、珍しいな、監督が集合をかけるなんて、うんうん、できること、うん、合宿。合宿だ。え、合宿で告白とかないかな、うん、合宿中は練習と能力アップしかできないよ、うんうん、今のうちに体力を万全にしておこう、うんうん、あ、だから休んだ方がいい、休んだ方がいい。そうですね、うん、ここは。あ、間違え、間違えた、休む。合宿の前に遊びに行くのらしいね合宿はだって遊びに行けないからよし、合宿から始めた。練習あるのみ、練習あるのみ。小筆ちゃん、だいたいね、小筆ちゃんすぐ練習休むからね。うん、そうなんですよ、うん、いない、うん、いないから。能力、急速アップとかしといたらいいんだよ。急速じゃあにしますか。それか、監督がいるところとか、ね、監督守備に、ここいっぱい人いるから応援してきますか、うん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 、監督だ、名前覚えてくれてるよ。あ、お、そろそろスタメンに固定してもよさそうだね。え、やった、これ佐藤さんの時より早くないですか。早いね、うん、評価上がった。さあ練習だ。あ、スカウト生きてる。ほんとどうしますか、急速。あ、じゃあスカウトの前も言っといた方がいいんじゃない。そうですね、急速いきましょう、うん、ちょっと頑張れ。あ、ラブパワーの効果が切れた。切れちゃった、早い、うん、さあどんどん練習だ。小筆ちゃんいる。小筆ちゃんはいない。いないね。小筆ちゃん何やってんの。写
それでいいんじゃない、それで。じゃあ、守備にしましょうか。うん、もうこれで合宿終わりか。うん。合宿中また小筆ちゃんと何もなかったですね。練習にいなかったからね。確かに。疲れてるんで、じゃあ休みますか。うんうん、あれ、佐藤さん、彼女どのぐらいでできましたっけ。どれぐらいでいたっけね。3? あ、もう、3年生になって。そう、もうちょっと。うん、ね。彼女作る、この時ぐらいにできてたような気がするけど。そうですよね。うん、全然できないな。持てないのかな、やっぱ。練習。もうそれがいいんじゃない、もう光ってるから、急速。あ、ほんとだ。うん、お、スペシャルタッグトレーニング。さあ、あと3ターン。ちょっと怪我が増えてるんで。あ、でも24ですよ。いや、そうやって言って練習して前に怪我して。あの時35ぐらいありましたよね、うん、怪我率。あ、メンタル、メンタル。小出ちゃんいるもん。あ、ほんとだ。あ、ほんとだ。久しぶりに。さあ。いないね。いないよ。あと、球速が光ってるよ。あ、じゃあまあ、球速上げときましょう。うん。でも残り1ターンだから、うん、メンタルとかやっときます。うん、やっとく、メンタル。うん。やっときましょうか。うん、お、はい、皆さん、監督、準備してください。なんだなんだ。いよいよ、試合の日が近づいてきましたね。うんうん、これまでの努力を形にするときです。皆さんどうか悔いのないように全力で臨んでください。はい。私も監督として全力で勝つためにメンバーを考えてきました。お、メンバー発表？うん、発表。あ、博君、あなたは？あなたは？国。先発だ！おお、すごいじゃん。あなたの投球でチームを守ってくださいね。はい。え、じゃあこれ星君どうなん？でも先発の何人かってことかな。星君長すぎじゃない。あ、じゃあ私エース。うん。やった。練習試合。じゃあ私がこれ操作するんですよね。うん。上だね。自分の投球で。うん。能力アップしといた方がいいんじゃない。能力アップしましょう。だって変化球とか何も持ってないでしょ。はい。さあ、さあ対決だ。俊英高校。これバッティングだいぶ上手くなったんですけどね、私。そうなの。はい。守備を。じゃあまずストレートでいきますよ。うんうん、これ、これリード教えてください、リード。何、まあ、インコースまっすぐぐらい投げときゃいいんだよ。じゃあこの辺いってきます。いいね。じゃあ次ナックル、アウトロー。アウトロー。あ、でもボール、うん。あ、あ、あ、危ない。もうちょっと、いっぱい落ちるからボール気味になるから真ん中ぐらいでいいんじゃない、高さは。あ、そういうことか。うん、ナックルで、あの点線分だけ曲がるってこと。あ、そういうことですか。そうそうそう。じゃあこの辺ってこと。うんうんうん。えい、あ、ミスった。あ、でもボールだ。ナックル真ん中で。ナックル、もうここでいいですか。うんうんうん。お、ショート。お、おい、ダブルでーす。よっしゃー、よかったー。アウトロー、アウトロー、ストレート、アウトロー。じゃあこの辺に行きます。うんうん、インハイ、ストレート、うんうん、インコース高め、ナイスピッチ、よっしゃー。もうツーストライク。真ん中低め、ナックル、ちょっと低めからじゃない、三振狙おう。真ん中低め、低め、この辺。あ、そうそうそう、三振狙おう。ボールだ。うん、まあ、そのうち振るよ、そのうち振るよ。もう一回、もう一回、同じ高さ。この辺でじゃあもう真ん中から行きますよ。うんうんうん、よっしゃー。よし、じゃあもうストレートいきますよ、うんうん、最初。あ、ミスった。おい、三振。よっしゃー。でもちょっと私のリードよかったじゃないですか。よかったね。負けた。あ、あ、追いついた。追いついたよ、最終回。引き分け。引き分け。あ、まあまあ、まあ、引き分け。奇跡の6対3から引き分け。お、じゃあ次セクション4ですね。じゃあ行きますよ。行きましょう。ちなみにですね、はい、初回の佐々木くんを作った時に、はい、2400、はい、経験点、はい、これは最悪超えないと。あ、そうですね、はい、まあ経験もっと今積んでますからね、私。そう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 、ま、経験点っていうのはこの子には出てないんですよね。終わった時に。そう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 、分かんない、はい、さあじゃあセクション4いきます。あれ、これあれじゃない、手紙。あ、やっと、やっとですよ。俺のとこと変わんない。そうですね、うん、結構アピールしたのに、うん、校舎裏で待っています、今日の小筆。うんうんうん、小筆ちゃんレベルアップもしたのにな、うん、あ、あ、来た。これこれじゃあ今回無言で待つやってみましょう。あれ、この前は告白するにしてです自分から。そうだ、じゃあ今回ちょっと無言で待つ。無言で待っています、うん、なんか無言、まあいいか。
話しかけられるまで無言で待つんですね。今から人生で最大の勇気を出してすごく大切なことを言います。かわいいじゃん。どんどこい。私、引っ込み思案の性格を直すためにマネージャーを始めたの。毎日が不安で不安で仕方なくて、でもハーカー君に相談するうちに自分が変わっていくのが分かって、そのうち自分の中でハーカー君の存在が少しずつ大きくなっていって。コーデちゃん、ドクン、ドクン、す、好きです。あ、来た。告白。やっと。やだ、よかった、やっと伝えられた。コーデちゃん、勇気を出してくれてありがとう。俺もコブデちゃんのことが好きだ、付き合ってほしい。もでも付き合ってほしいわ、ね、ハーカーから、うん、男らしいじゃん。彼女になった。やっと遅かったですね。遅かった。頑張ったね。これ佐藤さんと同じぐらいのタイミングですね。そうだね。コブデちゃんレベルアップしたのにな。コブデちゃん練習いないんだもんな、うん、じゃああとはもう監督とかスカウトにアピールしますか。そうですね。あと能力も上げたいしね。そうですね。スタミナ上げとけばいいんですか。スカウトいたから。あ、スカウトいなかったっけ。あ、いないですね。まあまあ、うん、スタミナなかったもんね。だってなかったです、うん、あ、だからハーハー言ってたんですね、うん、そうハーハーだけに。うまい。はい。あ、勉強がめっちゃ下がっていってるよ。下がっちゃった。デートしよう。それ遊ぶです。それ右。あ、ほんとだ。そうどっか遊びに行かない。うん、映画か、うん、さあ予測いっとこうかな、うん、監督の評価も上げとかないとね、はい、この前の試合で下げたからね。そうですよね、うん、どういう方向でトレーニングをしようかな。しかも長所を伸ばすじゃない。短所克服しなくていいんですか。短所何。短所なんだろうな今ハーカーの。まあ長所も分かんないけどね。はい。確かに。まあ今スタミナちょっとなかったですけどね、うんうんうん、まあ、長所伸ばしましょうか、うん、じゃあ急速は上がった。やっぱ急速が長所か、うん、さあどんどん練習しましょう。あの怪我率が 22% でもそれすごいよね。結構ってんの大丈夫かな、うん、やってみよう。やってみましょう、うん、スペシャルタッグトレーニング。すごいさあ休みましょう、うん、これデートでも体力って上がるんですか。ちょっとだけね。でも今もうだいぶないから。あ、そうですね、うん、休みましょう。練習だ。今急速しかレベル4じゃないんですよね。まあ、そうだね。スタミナかスタミナかコントロールしとく。じゃあスタミナいっときましょう、うん、あ、もう疲れてます、うん、すぐ疲れちゃうね。そうなんですよ。メンタルトレーニングとかデートとかどっちかですってことね。じゃあメンタルやっといて、うんうん、体力もね、まだいけますね、うんうんうん、そうしたら、あ、ここいっぱいいますね。もう光ってるから。あ、え、でもだって怪我率なかったですよね、そんなに今。うん、12ぐらいだった。え、グギーってなってるよ。ギャー。あー、嘘。最後のセクション読んで。安心してた。大した気がしなかった。よかった。筋肉痛。しかも軽いね。よかったよかった。さて、これ怪我率でも今 2% はないでしょ。2%は大丈夫でしょ。でもあと7段、もうちょっと減ってから休みましょうか。うん、変化球あれ全然ですね。うん、そうだね。じゃあ変化球やっときましょう。うん、ライジングキャノン。うん、挑戦しようか。挑戦しましょうよ。うんうん、完璧な球だ、うん、オリジナルストレートを2種類から選択できます。え、ライジングキャノンとライジングショット、これ何が違うんですかね、うん、ライジングキャノンの方がいいね、かっこいいですかね、うん、じゃあライジングキャノンにしよう、うん、ライジングキャノン覚えた。はい、はい、皆さん集合してください。試合、あなたはごくり先発。おー、よかった、よかった。落とされてなかった。はい、頑張ります。翌日、お、地区大会1回戦よ。はい、じゃあちょっと能力上げておいた方がいい。あ、そうだ。え、これ疲れてるのはどうしたらいいんですか。でも行くしかないじゃん。え、疲れても
行くの？うん、休ませとかないといけなかったんですかね。どうなのね、まあ、いいんじゃない、行ってきますか。行くしかないからはい、もう行かざるを得ないですね、うんうん、さあ1回戦よ。いや、なんかもう疲れてたよ、大丈夫かな、ハーカー。よし、あ、ライジングジャーノになってる。おすごい。でもナックルが光ってるんで、ナックルからいきますね、うん、あ、めっちゃ落ちますよ、ほんとだ。じゃあインコース、よし、アウト、ナックル、ナイスピーチュッシャー。これ光ってる方が球の質がいいってことですね、うんうん、そうなんだ。でもちょっとライジングキャノン投げてみたいな、うんうん、ちょっとインコース低めとかに、よし、で、ナックルで落とそう。ナイスピーチュッシュ、最高。大体143キロのストレート投げれて、ナックル投げれて、左のアンダースローでしょ、はい、プロ入れるでめっちゃいいピッチャーじゃないですかプロ入れる絶対スカウト来るかな。もうこれでスカウト来へんかったら、もうそいつは節はね、もう見る目ないですね。だって左のアンダースローでライジングキャノン投げれて、ナックルで143キロでしょ、それ、はい、絶対プロ入れる。最高ですね、インコースに。あ、やばい、ミスた。あ、これ黄色がどんどん減ってくるんで、早めに、あ、よし、ショートよし、アウト、よし、ドライジングキャノンで外、外側行ってみよう。ほら、本当だ、光ってない？光ってる、ね、しかも球なんかめっちゃ速くないですか、うんうん、あ、やばい、ミス、危ない。おー、よっしゃ、危ない、早かったよ、今、打球早い、おー、いや、いた、いた、よし、うん、ライジングキャノン速くていいな、うん、みんなタイミングが合ってないんですかね。そうだね、うん、先制しなきゃね。そうなんです。打線がまだノーヒットだからね。はい、援護が全然ない、うん、よし、 いいですね。踏ん張ってる、踏ん張ってる、打線の援護、エンジン組んでんだから。おっ、0点、ヒットは、ヒットやっと出たけどね。高めに速いのだよ。おい、三振、すごい目つきの選手が出てきたよ。強そうですね、目力ある。インコースに落として、あ、これリード適当ですけど大丈夫ですか、うん、大丈夫、大丈夫。だいたいだってピッチャーの能力高かったらリードは適当でも抑えれるから確かによーし、援護が、あ、どうぞどうぞ、勝った、やったー、勝った、勝った、完封ですよ、完封、完封。打者34人に対し奪三振4、被安打7、自責点0、うん、よっしゃー、結構打たれました、うん、でもピンチで、ね、抑えてたんで、これ体力はまあもうちょっといいか、うん、じゃあメンタルしとけば、メンタル、うん、あ、でも体力このぐらいはあるんですよね。でもこの前12で怪我したからね。そうですね、ここで怪我したくなっちゃって、はい、じゃあもうメンタルでいいじゃん。メンタルいきましょう、うんうん、光ってるとこあるんじゃん、ほら、あ、ほんだ、コントロールいきましょう。スペシャルタッグトレーニング、うん、あ、決勝まで、決勝まで来ましたよ。前回ここで負けたからね。はい、さあじゃあ試合行きましょう、うん、あー決勝戦、あー、ちょっと緊張するな。お、ライジングキャノンが光ってる。じゃあまずストレートから、インコース、よし、でも初球から当ててきて、はい、やっぱ強いですね、うんうん、このやっぱ枠が小さい、よっしゃー、うー、打たれた、打たれた、いつね、いや、やっぱ強いですね、決勝戦になると、うんうん、先制された、先制、いやー、インコース、オッケー、よしよしよし、オッケーオッケー、よしよし、あ、取れ、まあ、惜しい、よしよし、あ、どうしたー、チェンジ、あ、打線だね、打線の援護、そうなんですよ、ちょっとみんなあんまりバッティング良くないのかな、よっしゃー、点取ってよ
木場くんだ。そうよ。行って、よし、スナックで、こうイーンって言ってもいいですかね。うんうんうん、よし、あ、ナイスピッチ。おーい、よしよし、さあ三振取ろう。これ何で三振取ればいいですか。それはもう好きな方じゃね、坂本さんの。じゃあもうライジングキャノンのアウトコースいきますよ。高め、もう枠が少ない。私低めの方が得意なんだよな。よっしゃー、おい三振。もう全然援護がないよ。よし、いいね、いいね。よっしゃ ー、 いいね。パーカーいいよ。どうなの？オッケー、ライトフライ、オッケー。援護、援護。1-0 だよ、ずっと。なんか速くなってきました、私も。よっしゃ。あ、よし。オッケー、ライトフライ。さあ、味方の援護はあんのか？あるか？あるか？援護。あー、逆転。あ、同点。延長で延長。さよなら。なんか、わ、追いついていきなり延長分かったみたいな。わー、30人に対して奪三振4、うん、被安打8、自責1。いいじゃん、ハーカー。おー、え、ってことはこれ甲子園あるってこと。うん、そうじゃん。やったー、甲子園出場。わー、続くよ。続きますね、うん、じゃあ練習もちょっとして。あ、光ってる。あ、じゃあコントロール行こう。これまだ練習していいんですよね。どう見て、怪我は。怪我ゼロですね。あ、じゃあいけるね。スカウト、スカウト、うん。よし、1回戦だ。さあ、1回戦。ちょっとなんか緊張するぞ、甲子園。さあ、甲子園大会1回戦。いきなり初回裏、ノーアウト1塁、ピンチよ。いきなりだよ。ちょっと甲子園はレベルが多分違うからな。え、光ってない。ほんとだ。まずインコースいきます。よし、え、ナイスピッチ。よっしゃ、ナックルどうぞ。140キロで出るからね。ナックルめっちゃ落ちますよ。本当はね。よっしゃ、よし、落とす。よっしゃ、こんないいピッチングしてるのどうやってピンチ作ってんだよな。本当ですね。めっちゃいいピッチングしてるのに。よし、3、4、5、3者連続三振ちゃう。もうストレート、ストレート、ナックルで落とすっていう。うわーい、3者連続三振。あ、1対0。あ、逆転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 。うぃー、早い。私、上手くなってますね。うん、上手くなってる。かなり。え、はい、あるな、危ない。あ、危ない。入んないで、入んないで。満塁。ライジングキャノン。あー、打たれた。あー、タイムリー。逆転。タイムリー。まだ続く。踏ん張りどころ、踏ん張りどころ。まだ続く。ナイスピッチ。あ、ミス。あ、危ない、危ない、危ない。ボールオッケー。どうなの？よっしゃ、ナックルで取ろう。よし、よし、オッケー。あ、あ、セカンドやった。あ、回ってよ。甲子園はやっぱ強い。もうなんかこれ気疲れしますね。あ、頑張れ、頑張れ、ハーカー。よし、よっしゃ、OK、 三振。あとも打線の援護に近い。本当ですね。
4対2負け？え？負けた。負けたやっぱり私が打たれたから悪いんだ。土持って帰ろう。あ、土持って帰ろう。まあでも甲子園出場したからね、初の。まあそうですね、佐藤さんできませんでしたからね。そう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 、はい、よし。そして月岩流れドラフトじゃん。お、ドラフト1位の指名発表です。1位はないよね、うん、2位、2位もない、うん、3位、はい、ん、あれ来そうだね。あら、 あれ佐藤さん何位でしたっけ。4位ぐらいじゃなかった。4位ぐらいでしたっけ、うん、なんか中継中にはなかったよね。なかったですね、うん、4位まだか。5位。おお、5位でプロに入れました、うん、佐藤さんも5位だったかな。どう忘れちゃったね。はい、先発リリーフどちらも ですか。そうですね、やっぱ先発でしょう、うん、佐藤さんは抑えがいいって言ってましたけどね、うん、私は先発ですよ。お、新人王目標は、うん、あ、終わった。あ、これ能力アップってできるんですか。育成完了。D だー。 D ランク総合評価。まだ D か。でも自己ベスト更新2404点。あ、2900。お、まあ成長したってことですね。そうそうそう、だって甲子園で出れてるからで。いや、そうですよ、この間出られなかったから、うん、はい、まあ、ということで今回はまあ甲子園行けたんでね、田村さんの技術も上がったし、ありがとうございます。次回はですね、入ったし、はい、違う高校行きます。あ、そうか、高校いっぱいあるんですよね、はい、ぜひ、はい、期待したいですね、はい、期待してもらいたいですね。じゃあまた楽しんで新しい選手作りましょう、はい、そうですね、はい、よっしゃ。